爆上げブンブン、どうもレオンチャンネルです。爆上げ戦隊ブンブンジャーが明日から始まりますので、48番目のスーパー戦隊シリーズね、それに先駆けてあらゆるおもちゃが発売されましたので、ロボに変身アイテムに武器にソフビね、そしてウェポン枠のブンブンカーとか、恒例の放送直前おもちゃ遊びまくろうの動画でございます。ってことで何を買ってきたかっていうと、まずはこれ3000円で買えるね、デラックスブンブンチェンジャー。これが音声のコアになってあらゆるものと連動しますから、とりあえずブンブンジャーはこれを買っとかないとまず始まらないアイテムってことで、お買い求めやすくなってるようです。そしてソフビがブンレッド、ブンブルー、ブンピンクが発売されたのと、そしてロボ&おやっさん枠のブンブンジャーロボね、これが頭部の追加パーツでブンブンさんにもなるらしく、これ面白いですよね。ブンブンジャーロボとチェンジャーが、ブンブンチェンジャーが一緒になった爆上げスタートセットっていうのも発売し、ただ初回限定版は With ブンブンスーパーカーっていう普通のセット版プラスネクストライドロンみたいなブンブンスーパーカーがついてきて、普通の爆上げセットと価格変わらないっていう、なのでとりあえず在庫があるうちはこっちを買っといた方がいい。あとはブンブンジャーのメンバーみんなが使うブンブンハンドル、これがガンとハンドル、ロッドの3種類で遊べるようです。というわけでもう全部開けちゃいますが、ロボに関してもこれがベースで、こっからフォームチェンジ、ブンブンカーを買い足すことでいろんなブンブンジャーロボに変わりますから、てかこっち開ければいいか。まずはブンブンジャーを見るにあたって、これを買えば大丈夫的なやつね。なのでいろんなブンブンジャーロボを楽しむためには、まずはベースのブンブンジャーロボが必要ってわけね。これがあ、チェンジャー全然ボリュームすごいね。価格の割に、あーめちゃちゃんとしてる。メタリック塗装とか造形部分も相当こだわってますよとのことでしたが、こうなってるわけだ。でここにブンブンカーをはめるとサウンドが鳴るんですって。これがね、こうアクセルを踏んだりとかタイヤを回したりとか、変身アクションがね本編で楽しそうで、変身後にセットしてブレスレット状態が完成するっていう。ブレスレットはまあいつも通りの軟質で、これがブンブンカーか、ブンブンスーパーか、爆上げバージョン、シフトカーじゃん完全にシフトカーなんだよな。気持ち小さいのか、シフトカーよりちょびっと小さい。で裏側にこんな風にピン配列があると。ただ他のブンブンオフロード、ブンブンワゴンは腕に変形するからボリューム、あーでもやっぱシフトカーと違ってバカッと割れますので、それもあって分割線多め。でもやっぱねシフトカー感すごいので、コレクション集めしてる僕ら的にはすごくしっくりくるサイズ感になっております。トレーラーが、おーさすが、あのゲートにもなるからでかいね。で僕このフロントガラスのところがパーツ色分けじゃなくってプリントになってるのがちょっと気になるっていう風に言っておりましたが、ここの部分ね、あーここやっぱわがままを言えば黒いパーツはめてほしかったな。でもやっぱすごいわ、さすが一番メインのコアロボっていうかベースになるロボパーツだからでかい。ちょっとこれは後でまた変形させますが、ブンブンハンドルも出しましょう。ブンブンハンドルもチェンジャーをつけるとまたサウンドが変わるっていう変わった作りっすよね。あとは最近の玩具はデカめなことが多いんで、サイズ、あーやっぱサイズ大きい系かな。あーおー十分、めちゃデカなわけじゃないけど、まあ十分大きいね。サークルアームズ持ってきましたけど、シルエット似てるよね。あ、でもやっぱ結構長いね。すごいサークルアームズ感あっていいんだけど、これがハンドルなんですよね。どういう風にハンドルかっていうと、ここか、ここで押しながらこうで、あれよ、ハンドル、ステアリング&ガンになってて、ここのね、ほら、ステアリングの親指を置くところみたいな風になりつつ、この部分にチェンジャーがはまると。そうするとスピードメーターになると。これは面白いね。いや、車好きのちびっこ以外でも大人でもこれは楽
楽しいんじゃない。あとはもう一個ブンブンクラシックっていう単体のブンブンカーが発売して1400円ぐらいでコレクション集めができますね。もうさっぱり、名前からしてクラシックカーってことですよね。これ造形超凝ってるじゃん。割とそう思うと最初のメンバー系は情報量さっぱりめかな。でシフトカーと比べるとやっぱちょびっと小さめ。ちょっとチェンジャーの音をさ一旦鳴らしたいんだけど、まあみんながほんと思い描いてるようなブレスレットパーツの大きさって感じ。電池は自分で入れるタイプか。あ、違う、もう入ってるわ最初から。電源オンオフが、そうブログでさ、ここの形状までタイヤっぽくしましたみたいな。サトシー、完全なサトシだけど、からのアクセルで、あれこれブンブンからのタイヤだっけ。爆上げタイヤゴーゴーゴー。あ、鳴った。そう、これで変身完了なんですよ。なんでブレスレットに刺して変身完了とかじゃなくって、もうこの単体で変身完了するっていう、それはそれで珍しいよね。普段だったらさ、こうやって、待機音からのティーリーリーみたいなさ、違うんだよ、これは。あくまで、もうこのままで、変身完了するんだって。で、スピードメーターとタイヤがこうやって、連動して発光すると。で、ここでも別でタイヤがあって。あー。で、この変身だけじゃなく、ここに、ブンブンカーをセットすることで、初セット。あ、結構ね、ぬるさく、こっちにピンの配列があって、認識ピンがあって、形状的には、妖怪ウォッチ方式だね。ブンブンクラシックっていうかね、音でかいわ、これいい。さすが、ロボとかの、音声コアユニットにもなるそうだから。あ、脱着音もなるわけね。で、押すと、あれなんか、個別音声が鳴るとか、そんなんじゃなかったっけ？爆上げタイブンブンオフロードブンブンダイロボ。あ、ほらブンブン作りタイヤ。ほらここに、ブンブンカーがハマった状態でアクセルを踏むと、個別音声が鳴りますよみたいな。フォームチェンジ音だ。フォームチェンジ音だ。やば。これすげえ。これね、通常価格が3000円だから、おもちゃ屋さん行くとちょっと値引き入ってるじゃん。だから、2000円台で買えますから、一旦これ買っておくべきアイテムじゃない。今後、食玩で400何十円でこれ出るし。ちょっとブンブンカーも堪能したことだし、ブンブンジャーロボも見ましょうか。あれなんか、シール、あ、これあれか。ブンブン。あ、スーパーカーちょっとシールあるんだ。で、サポートメカとバイザーが入ってて、それをつけるとブンブンさんになるっていう風に、開発者説明がありましたが、これほら、なんか懐かしい、こういうサポートメカ。バイザーだけど、あー！取れた！顔があるわけね。あ、ここに連結してんだ。なるほどね。じゃあ、まず、ブンブントレーラーを、なんかね、ゲートモードにするんすよ。これを、こうやって、展開しつつ、上げると。で、あ、押す、そうそう、押すんだよね。あ、じゃあ、いいのか。こうして、で、これでいいの？これでいいんだ。これでもう、今、ゲートモードになりましたから、ここのゲートをブンブンカーが通ることで、あ、ブンブンカーを、ここにはめるんだ、レーンがあるから。カチッと、はまった。で、引っこ抜くわけね。ゲート通過。
おお、こういうことか。すげえ。先行 PV 通りだ。で、変形完了と。これでもう一回押し込み、で、ブンブンカセットからのゲート通過、で、あ、変形すると。で、これで変形してんの？あ、これで変形してんのか。ゲート通過。あれ？変形しない。あ、スーパーカーはあれだっけ？手動変形だっけ？自分で、あー、そうそうそう、この辺なんか開きますよ、みたいな。これも先行 PV であったね。なので、自動変形、する系は、おー、ちょちょちょ、これ、どういう仕組み？ここをされると、展開するってこと？そんな感じっぽいな。こうして、ここ押してみよう。おー、やっぱそうだ。押すと、展開されるから、あー、この辺が多分、あー、なるほどね。ここの山が、ここの山がオンになるから、ここで変形するわけね。はぁ。ちょっとさ、変形も終わったし、ブンブンジャーロボ変形いこう。まずもうこの状態から結構ロボに近い。今、こう、こうね。これがトレーラーでしょ？トレーラー状態からゲートにした。だけどもうゲート状態が結構ロボに近いみたい。腕を出してあげるの。あ、下に逃がすんだ。逃がしてあげつつ、ん？ここ回転？どういうこと？あ、回転した。ああ、胴体出てきた。ほんとだ。これで回転すると。そうすると、あ、もうほぼほぼ胴体じゃん。で、この子は下に下げるわけだ。で、ハの字にクリックで開いて、なるほどね。あ、もうここは、腕の角度いい感じなんだけど固定なんだ。で、出てきた。ここに隠れてた顔が。で、これ下げればいいんだ。これ？おー！できた。君は？あ、こういう風に後ろに畳めば。はい、これで、ブンブンジャーロボのコアが完成。え、超簡単じゃん。で、こっから、レーンを、ここにね、ブンブンチェンジャーみたいなレーンがあるから、刺すと。シンプル。あ、ここは何？さらにウィング？ウィングを広げるの。あ、広がるんだ。ハの字に。え、かっこよ。え、かっこよくね？で、これ上側に連結があるから。はい、これで、ブンブンジャーロボの3体合体状態が完成しました。今年はいいね。いい箱ロボ感あって。安定感抜群。でもあれだよね、サイズは、キングオージャー合わせになってますよ、みたいな。前後はデラックスキングオージャーと全く一緒だ。去年は稼働重視で、かなりよく動くところではありましたが、毎年こうやってちょっとずついろんなコンセプトでロボを出してくれるのはいいし、スケール感合ってるのはいいね。あ、でもこれはね、かっちりロボ好きな人は、いい。僕みたいな。あ、これまあ、これごめん。畳む必要があったわ。そうすると、太ももが露出するわけね。へぇー。てか、ブンブンジャーロボのやばいところは、この合体連結のハードポイントが、ここ以外にも、ほら、こことかにもあるんすよ。こういう。だから、あるのが、こことここと、あとここにもあるんだ。あ、こっちにもあるんだ。ここは、あれだ、チェンジャーで使うから。なので、もう、じゃんじゃか、妄想連結、しちゃっていいわけっすよね。あとなんかさ、ここ、変形の関係で伸びるってことは、ニューンって、顔だけ、伸ばすことができるのが、ちょっと、ちびっここういうの好きなんじゃないかな。この辺とか、この辺とかね。一応、ちゃんと向きは、はまる向きは、決まってるとはいえ、この合体ジョイントの、多さは、ブンブンカー複数買いしてね的な、意思を感じるぜ！で、こっから、てかもう全部遊んじゃ、全部遊んじゃっていいの。
これブンブンさんは顔がもうちょっと優しいから、ここのパーツをこれどうすんの？もうそのまんま？あ、もうそのまんまだ。もうそのまんま差し込まれたね。はい、これで優しい顔のブンブンさんが完成して、おやすさん状態と。おやすさん枠っぽいっすよね。先行 PV の雰囲気見ると。おー。これはいい。で、こっから、ここに差し込むことで、どっち向きこっち向き、今度はロボの音声ユニットになるんでしょ。あ、違う。タイヤか。あ、違うわ。押すんだ。あ、ほらー。サトシー。っていう風に、いろんなアイテムのコアになるんだって。これちょっと、ブンブンカー全合体、あり得るのか。で、こっちはもう最初から電池入ってるんで、ブンブンハンドル。ブンブンハンドル。もう早速、ハンドルモードで遊んじゃう。いや、ここにピンがあるから、これによって、こっちのサウンドが変わるってわけね。パチャッと。気持ちいい。バカゲット、うん。あ、ブンブンフィニッシュになっちゃった。まあ、とりあえずこれで音声変わるんだって。あ、このパターン、ステアリングスイッチあるんだよね。これ今ハンドルが空なってるよね。ほら、ダブルで松本梨香さんボイス。っていうハンドルモードとか、ここに解除スイッチがあるね。単体でガンモードやら、ロッドモードやらで遊ぶことができます。なんか早速こうやってバッファみたいな持ち方してる映像なかったっけ？あったよね。てかソフビも見ておきますか。レッドとブルーは同じ体型の色替え&ちょっと造形が違うリデコスタイルですが、ピンクはちょっぴり女性体型だ。ちゃんと男性陣女性陣で体型変化ありますね。顔にホイールごとひっついてるとか割り切りすぎだろ。でもこのスーパー戦隊感プラスレーサースーツみたいな新しい戦隊始まるな感良いね。まあ、腰可動とか腕可動とかはこれまでと同じでございます。サイズもこれまでと一緒。まあ、要はウルトラヒーローのサイズと変わりませんね。っていう風にとりあえずブンブンチェンジャーを軸に今年は遊んでくって感じだ。なので、これがないといろんな音声が鳴らせませんから、これで変身しつつ、連動で武器から鳴りつつ、あとは、ブンブンカーを、セットして音声を個別認識しつつ、ロボの必殺技をも鳴るという、有能すぎるだろう。あと、このロボのカッチリ感。これ、ロボのカッチリ感いいな。しかも変形めっちゃ簡単でしょ？もう分かった。一回で分かった。こうして、こうして、で、こうして、ここで、顔を、隠すわけね。なるほどね。からの、レーンをまっすぐにして、向こう側に押し込む。で、ここ、分けつつ、ここロールして、ロールして、で、隙間に、この赤い腕を入れちゃうと。今回ね、稼働ポイントがすごい少ないから、めっちゃ簡単。ストレスフリーだ。パーツのポロリもないし。で、こうして、こうで。おらー、もう一発で覚えちゃった。はい、ブンブントレーラーに戻りましたし、トレーラーだから、ブンブンカーを乗せる？ブンブンカーを乗せられるので、ジョイントはないけど、ちゃんとトレーラーとしても、楽しめますよというものになっております。
楽しい。ブンブンジャー、いや発売前から今年おもちゃの気合の入り方がすごいぞって思ったけど、期待通りだったわ。とりあえずチェンジャーもコレクションアイテムもロボも全部面白いっすよ。なので気になった人はまず2000円台で買えるから、とりあえずチェンジャーだけはゲットしておいた方がいいと思います。ここを軸にいろんなものをね集めていく感じでいいと思いますね。事前の PV 的にも久々のスーパー戦隊ど真ん中っぽい感じなので、それも堪能したいと思います。ではブンブンジャーのおもちゃ情報の各リンクは下に貼っておきますので、そちらからご確認ください。詳細なレビューは1話放送後に動画出したいと思います。以上、爆上げ戦隊ブンブンジャー放送直前に発売したおもちゃで一気に遊んでみたあの動画でした。